平瀬楽器いいねチャンネルは、動画で説明しにくいことや言葉でお伝えしたいいいねと思うことをのんびりお話しする番組です。はい、というわけで今回も大人の生徒さんにいただきましたアンケートを紹介したいなと思います。はい、今回紹介しますのは、女性の方でエレクトーンを、始められた方のアンケートです。はい、順に話していきますね。はい、1番、レッスン開始前に音楽や楽器に関してのお悩みをお持ちでしたか、ブランクがあまりにも長かったというふうなことを書いていただいてます。はい、ブランク長いとちょっとね、もう一回やろうと思ったら不安になるっていうのは、そうそうそう、やっぱりね、不安になるよね。それは仕方がないと思います。そうですね。はい、2番目、何がきっかけで当店の音楽教室を推しになられましたか。はい、お店の前を通って家から近かったので、まあ、はい、嬉しい嬉しいけど、はい、まあ嬉しいけど、まあそうですね、ありがとうございます。はい、3番、何が決め手となって当音楽教室に通われることになりましたか。体験レッスンに通ってみて先生が大変良かったので、はい、と書いていただいてます。はい、まあこれ一番あのいいパターンだと思うんですけど、やっぱりね、その特にこの方ブランクがあった状態で、うん、まあ、体験に行こうっていうだけでもすごく勇気がいるんですけど、うんうん、やっぱまあ体験があるからまたちょっと気軽に受け入れたのかなと。そうですね、いうところはあるよね。うん、あの体験もなしに、はい、入会っていう方ももちろんいらっしゃるけれども、うん、やっぱちょっと少数で、うん、特にやっぱりブランクある方なんかはこういうふうな体験レッスンっていうのを上手に使っていただくのがいいんかなとは思います。そうですね、うん、でもちろん先生とのね相性っていうのもあるわけやし、うんうん、誰でも彼でももちろんね指導っていう意味ではどんな先生でもできるんだろうけど、うん、大人の方はね指導以外にやっぱりいらんことを話するとかも絶対大事なんで、うん、そうそう、相性は絶対大事だから、うん、この方は本当にまあ先生がちょうどハマったかなと、はい、ね、思います。はい、実際にレッスンを経験されていかがですか、率直な感想をお聞かせください。はい、という質問に対しては、用事で欠席も多くなかなか上達しない私を温かく指導していただき、レッスンの時間はいつもとても楽しいですと。あ、はい、いいね、うん、ありがたいですね、うん、こんなことなかなかね、うん、大人の方って、うん、こう自分の用事じゃない用事でね急にレッスン休むとかっていうこともあるけど、うんうん、レッスン来た時にとにかく楽しいと思ってもらえるって一番ね、うん、ほんまにね、いいことやと思います。いいことやね、その、うん、今からねめちゃめちゃ上手にって、うん、まあもちろん努力したらなるんだろうけども、うん、それよりもやっぱりその楽しく続けてもらうっていうのがやっぱ大人の方一番大事だと思うので、うん、気が合う先生と、うん、その、あの、ほんと30分とかその時間だけかもしれないけども、うん、楽しい時間過ごしてもらえたらいいんじゃないかなと思います。あ、もちろんレッスンはねちゃんとやってもらってやけどね。はい、うん、5番目、はい、これからレッスンをご検討の方に向けてメッセージをお願いします。ということに対しては、長いブランクや楽器が初めてでどうしようかなと思っている方もまずは体験レッスンをしてみてくださいと。うん、私らが言わなあかんことやけどね、まあ、ご自身がね体験レッスンから入ってこられたっていうのもあって、うん、体験レッスンやっぱり良かったんやろなって、うん、思いますね。そうですね、うん、まあこれは本当にうちの教室は個人レッスンでもやっぱりその、うん、なんていうかな、触りの体験レッスンじゃなくて、うん、割とちゃんとした体験レッスンをしてもらいたいからっていうことで、うん、まあ20分間で、はい、1000円っていう有料体験を進めてるんだけど、うん、はい、やっぱりたとえ1000円でもやっぱお金払っていただくからには、うん、いつものちゃんとしたレッスンを受けてもらいたいって先生方もみんな思ってるし、うん、でそれで受けていただいた生徒さんもそれでなんか感じていただいたらいいんじゃないかなと思うので、うん、まあ、長いブランクとかあって遠慮する人もたくさんいらっしゃると思うんだけども、うん、まあ、この方エレクトーンの人もいや、やりたいなエレクトーンやりたいなみたいに思ってもらったらまずは大変。そうですね、うん、まあいろんな先生いらっしゃるから、うん、本当に何て言うかな、こんな曲弾きたいとかそういう目標ももちろん大事かもしれないけど、先生との相性ってやっぱ絶対大事なので、うん、変な話体験レッスンは
何遍受けてもらってもいいもんね。そうですね、うん、何回受けてもらってもあのちゃんとこの人に習いたいっていう先生を探してもらえるんであれば、うんね、それでいいと思う。多分それが一番いい方法やと思うので、うんうんうん、まずは本当お気軽に、こんなレッスンあるかなぐらいの感じでお店に来ていただいて、うん、で体験レッスンのご予約していただいて、うん、で体験レッスン実際受けてもらうっていうのが一番いいと思います、はい、そうです。はい、この方は本当にまあ体験レッスン、まず勇気振り絞ってね体験レッスン受けていただいてほんまに良かったなと思ってます。またね長く通っていただけたら、嬉しいですね。はい、平瀬楽器の体験レッスンはいつでもお受けしております。ご都合の良い時間、ご希望の時間など受付にお申し出いただいてお声掛けいただければと思いますので、いつでもお問い合わせください。お待ちしてます。はい、動画の方もこれからじゃんじゃん公開していこうと思います。こういう音声だけの番組もゆるゆると配信していきますので、また楽しみに聞いていただければと思います。